はい、こんにちは、シャスカです。今回はやる気が出ないのはなぜというテーマでお話をしたいと思います。今回もいただいたメッセージを一通ご紹介させてください。毎日読んでいます。毎日白坂さんのブログを読み感動し、時には笑ってたくさんの気づきをいただいています。今日のブログも感動しました。今までずっと中途半端だったのですが、今年の初めから今現在毎日続けており、こんなに楽しいと思ったことはありません。そして一人でも多くの人たちの笑顔に出会えることを楽しみに、今できることを精一杯やっていこうと思っています。白坂さんのように神も仏もあるのかとどん底を味わったこともあります。迷いに迷い、人を信じられなくなったこともたくさんありました。でもやっぱり人が好き。たくさんの出来事に感謝できる今、すべてに感謝ですと。白坂さんとの出会いにも感謝ですということですね。最後の2行が書けるって本当に素晴らしいなと思うんですよね。でもやっぱり人が好きと。たくさんの出来事に感謝できる、すべてに感謝ですと。なかなかこう書けないと思うんですけど、やっぱりそれだけですね、すごくこうたくさんの経験をされたんだろうなと思うんですね。詳しくは今回は出さなかったんですけど、シングルマザーでいらっしゃるとですね。子育てはもちろんですけども、そのパンを人に教えたり、英語を教えたりですね、今コーチングに取り組んでいたりということで、非常にこう精力的にエネルギッシュに活躍していらっしゃる女性のようなので、やっぱりそういうこう何にでもですね、とにかくその時その瞬間で全力で取り組んでいるからこそ書ける。でもやっぱり人が好きと。たくさんの出来事に感謝できる今、すべてに感謝ですということが書けるんだろうなと思います。こちらこそですね、あなたとの出会いに、心から感謝しています。そしてとても嬉しいメッセージを送ってくださり、本当にありがとうございました。では、今回はやる気が出ないのはなぜという、テーマでお話を、聞いていただきたいと思うんですけど、私はですね、過去15年間学習塾の講師をしていました。高校生にも指導してきたことがあるんですけど、一番多かったのは小学生と中学生だったんですね。小学生、中学生の、社会の授業をやってきていました。で、その時にですね、お母さんたちから、相談されたので、圧倒的に多かったのはもう一つなんですよね。で、それは何かって言ったら、先生、うちの子はやる気がありませんと。で、どうすればやる気が出るようになりますかと。もうこれがもうダントツぶっちぎりで1位だったんですよ。もう先生、うちの子はやる気がないんですと。もうこういうご相談が一番多かった。もう圧倒的です。もう圧倒的にこのご相談が多かったんですね。だからどうしても、私たち学習塾講師の仕事っていうのは、成績を上げて合格させるっていう、仕事ですから、単にですね、専門教科である社会の知識を持ってるだけでは極めて不十分で、やる気の専門家に必然的になっていくということがあったんですね。なので、やる気っていうことに関してはこうずっとこう一つの大きなテーマとして、子どもたちとかお母さんたちと向き合いながら一緒に取り組んできた、テーマではあります。で、結論から言うとですね、やる気がない子はいなかったっていうことなんですね。やる気はない子はいなかった。もともとやる気がない子なんてただの一人もいなかったっていうことが、今言える結論です。で、どういうことかっていうと、普通ですね、お母さんたちがうちの先生、うちの子はやる気がないんですっていう時ですね。で、どうすればやる気が出るんですかっていう時は、やる気がない状態にどうすればやる気っていうのを足せるんですかっていう、こう足すってことを考えるんですね。今やる気がない、だから何とかしないといけない、どうしたらやる気というものを足せるんですかっていうような感じだと思うんですけど、その考え方だと解決しないんですね。解決しないんですよ。それはもうやる気がないっていうのが前提の考え方だし、取り組み方だからなんですね。そうじゃなくて、全ての人はですよ、それは子どもたちだけじゃなくて、私たち大人も含めて、全ての人はもともとやる気の塊だったんですよ。エネルギーの塊、好奇心の塊だったんですね。で、そっからスタートしないとこの問題っていうのは解決しないんですね。もともとやる気はもう満ち溢れていた、もうエネルギーの塊で好奇心の塊だったのに、なぜやる気が出なくなったのかという、その あったものがなくなった原因っていうのを探していくっていうのが一番
この問題の解決方法になるんです。ないのをどうやって出すようにするかじゃなくて、あったのがなぜなくなってるのかと、出なくなってるのかっていう、その減った原因、何かを新しく足すんじゃなくて、何がそれを失わせたんだろうっていうのを一緒に探していくと、この問題っていうのは解決できるんですね。なので実際生まれた瞬間やる気がない赤ちゃんなんていないんですよ。もう自分の持ってるエネルギー全開で泣き叫んで、寝るときは寝る、おっぱいが欲しいときはおっぱいを要求するっていうのをもう全力でやってたんですね。ものすごいエネルギーなんですよ。それは大人1人とか大人2人とかではもう話にならないぐらいエネルギーを爆発させるわけですね。やる気はあるし、好奇心の塊、何でも触ってみたいし、何でも触れてみたいしっていうふうに、こうもう好奇心とかやる気の塊なんですよ。だからそれは子どもたちだけじゃなくて大人も全く一緒で、みんなやる気の塊なんですね。なんだけど一時的にやる気が出ないっていうのは明らかに原因があるんですね。原因があるんですよ。そのやる気をどうやったらやる気が 出るようになるかじゃなくて、何が自分のやる気を出させなくしているのかっていうことを考えて、それを見つけられたらこの問題っていうのは実は解決するんですね。で、多くの場合は自分の幼少期、0歳から10歳とか、小学校5年生ぐらいですよね。0歳から10歳、小学校5年生ぐらいまでの間に、まずですね、その人がトラウマというか劣等感を抱くような出来事っていうのを必ず体験しています。もしやる気がないとしたら。で、多くの場合その0歳から10歳までの間にものすごいこう厳しい人と接してきている、もしくはものすごく厳しい人から教育を受けてるっていう可能性がすごく高いんですね。で、この問題を発見するのが難しいのはですね、与えた側、例えば大人が子供を、例えば教育する、大人が子供を教育するってなった時に、大人の方がですね、要するにそのやる気が出なくなった原因となる きっかけを大人の方が実は覚えてないんですよ。例えばもしですね、もしこの話を聞いてくださってるあなたがですね、その0歳から10歳ぐらいまでの間に何か、例えば幼稚園の先生なり、学校の先生、小学校の先生なりにものすごくこう厳しく怒られたとか、もしくはものすごくこうみんなの前で恥をかかされたっていう出来事を一つもし覚えているとしたらですよ、私はたくさんあるんですけど、幼稚園生の年長さんの時にですね、給食で嫌いなものが出てたんですよね。で、食べたくなかったんですよ。で、その時にですね、40代ぐらいの女性の先生がですね、みんながもう机を全部後ろに引いてお掃除をしてる時に、自分はその机にポツンと、まだ食べ終わってない給食と合わせてですね、とにかく食べるまでみんなもう机を引いて掃除の準備をしてたんですけど、私はそこで一人ポツンと残されて、絶対これを食べるまでみたいな感じで、残されたことってあるんですね。幼稚園の年長なので、5歳の時ですから、もう34年ぐらい前の話なんですけど、今でもその女性の先生の顔と名前っていうのは覚えてるんですね。で、それがトラウマになって、結局私はどんなものでも絶対に残さないでものを食べるっていうのがもうずっと続いてたんですね。もう自分が好きなものでも嫌いなものでも、とにかくこう目の前のお皿に何か残ってたら全部食べないといけないっていうようなので、強烈にドカーンって残ってるんですよ。例えばね、とか、もしくはその小学校の2年生の時とかに、今度はそろばん習ってたんですけど、そろばんの教室でですね、私だけこう出来が悪かったんですよね。で、その時に他の子たちは先生さよなら、先生さよならって言って帰っていくのに、私はそので課題ができてなかったので、結局できるまで残されて、結局そのそろばん教室から家に帰る時っていうのは毎日泣いてました。もう毎日泣いてましたとかっていうのを、小学校2年生ですから、7歳とかだと思うんですけど、これが32年間ずっと覚えてるんですよ、とかね。あとはその小学校6年生の時に、算数の時間で1時間何分ですかって聞かれて、1時間は100分ですって答えたらみんなから笑われたとか、
それ小学校6年生なので、まあ11歳とか12歳なので、これもやっぱり30年近く前の話なんですけど、今でもその担任の先生の名前とフルネームと顔はもう鮮明に覚えてます。そういう出来事っていうのはその後の人生にものすごい大きな影響を実は与えているんですね。でどんな人もですね、やっぱりもしやる気が出ないとしたらですよ、やる気が出ないとしたら何らかやっぱそういう出来事、自分はダメな人間なんだと、自分は劣ってるんだという、なんかこう強烈な思いっていうのをドカーンってこう自分の記憶の中に残している可能性がすごくあって、それが足を引っ張ってもともとあったやる気が出なくなってるんですね。なんですけど、今私はこういうふうにこう原因みたいなのがはっきり分かってるので、だからやる気を逆にこう引き出せるように元に戻すことができたんですよ。原因が発見できればですね、その相手を許して自分自身を許せば、もうそれでやる気をこう蓋をしている抑え込んでいるものっていうのを外すことができるんですね。まあ、といっても幼稚園の先生はやっぱり先生なりの信念があって、やっぱり食べ物っていうのを粗末にしたらいけないと、出してくれた人に対して感謝の気持ちで残さず食べましょうって言って、先生は先生なりの使命感なり、責任感で私をその食べ物を全部食べさせたとかね、やっぱそういったことをこう相手は相手で理解して許そうと、ね、いうことをすると、結局自分のやる気に蓋をしてたものを外すことができるので、もう一回やる気っていうのがこう再燃していくんですね。だから原因が発見できればですね、解決っていうのはすごく早いんですけど、その原因っていうのがなかなか見つけることができないんですね。特に0歳から3歳までって記憶そのものがなくなってるので、本人自身も覚えてないんですよ。与えた相手、例えばお父さんとかお母さんとかおじいちゃんおばあちゃんみたいな相手も覚えてなければ、本人さえも無意識化にもう完全に沈んでしまって記憶として引っ張り出せないっていう場合もあるので、なかなかその根本の原因っていうのを見つけるっていうのは簡単、口で言うほど簡単なことではないんですが、しかしもし見つけることができたら、あ、それを許して、ね、それはそれで相手は相手、で、やっぱり良かれと思ってやってくれたことなので、まあ、それを許そうと、そして自分がそれに関してですね、例えば自分はダメなんだとか、自分はなんて劣った人間なんだっていうのも勘違いだったわけなので、それも自分自身も許そうと、相手も許して自分も許そうということができると、またやる気っていうのはこう元に戻っていくんです。つまりあったものが一時的に出なくなっているので、だからそれに蓋をしている出来事っていうのを発見して、それを外してあげれば、やる気っていうのはまた再び出るんですね。なぜなら人間っていうのはやる気がある方が当たり前だからです。どんなことだって好奇心がある、どんなことだって聞いてみたい、見てみたい、聞いてみたい、触れてみたい、学びたい、知りたい、そういったこうやる気の塊なんですよ、人間っていうのはね。だからやる気がある方が当たり前なんですよ。やる気がある方がすごい、やる気があるのがすごいんじゃなくて、やる気がある方が当たり前なんです。なのに、そのやる気がある方が当たり前なのに、やる気が出ないのはなぜか。それは、やる気が出なくなっている原因が必ずあるからなんですね。蓋があるんですよ。抑え込んでる何かがあるんです。だからそれを発見できれば、一番発見、できて、することができれば解決するんですね。まあ、それを自分でやるのか、もしくは専門家の力、コーチとかカウンセラーとかセラピストの力を借りてやるのかっていうのは、それぞれだと思うんですけど、原因は結局その過去の記憶の中に実はあります。やる気が出なくなってるのはね。で、与えた方が忘れている、だから受けた方が思い出すしかないんですけど、受けた方もなかなか思い出せない。特に0歳から3歳までだったら、本当に記憶自体がですね、なかなか引っ張り出していくことっていうのができない。もしくは本人がもう無意識に沈め込んでる、それを思い出すとこうすごく辛いから、トラウマにとして、無理やり表面に意識の方に上げないっていうことをしている場合もあるんですね。なんですけど、もしそれを発見することができたら、やる気っていうのはまた再び再燃することができるんです。で、やっぱりですね、どうしても自分が0歳から10歳までってなると、自分は劣っていて相手の大人が正しいっていうふうに勘違いしやすいんですね。相手の大人は正しい、完璧、自分は劣っている、間違っている、だから自分が何とかしないといけないっていう感じなんですね。でも実際はその育ててくれた親とか学校の先生とか幼稚園の先生も完璧じゃないんですよ。未熟なんですね。人ですから、神様じゃないですから、全知全能の神じゃないので、やっぱり一人の普通の人間なんですよ、大人って言ってもね。
だから相手が間違ってたことだってたくさんあるんですよ、実際は。だけど子供の方が、自分が親から言われた、幼稚園の先生から言われた、学校の先生から言われたから、自分の方が間違ってるんだと、で自分がダメなんだと、自分は劣ってるんだというふうにこう勘違いして決め込んでしまってるんですね。だからそれを外すということをできれば、やる気っていうのは再燃させることができます。でなかなかその根本原因っていうのはそんなに簡単に見つかるものじゃないんですね。やっぱり自分の過去と向き合う、それをこう専門家と2人で向き合っていくのか、自分自身1人で向き合っていくのかっていう違いはあったとしても、やっぱりですね、最初は覚えてないんですよ。やっぱ無意識の中に沈んでるんですね。だからそんなに簡単じゃないのは事実です。まあ、だからこそ逆に専門家がいたりするわけなんですけれども、もしその専門家と2人でやっていかないっていうことであれば、自分自身でもう一回生まれた時の0歳1歳2歳3歳っていうのを、まあ、例えばアルバムとかが残ってるんだったらアルバムを見ながらとか、そういうことで過去の振り返りっていうのをしていくと、あ、これが原因で自分はやる気が出なくなってるんだなとか、これが原因で自分は劣等感を持ったんだなとか、もしくは自分自身がダメな人間なんだと、ね、何か自分が好きなことを買って手にやって、怒られるぐらいだったら、もう人から指示命令されたことだけをこう怒られないようにやろうというふうになっていったんだなっていうことを見つけられたら一番いいと。でそれを許して、相手を許して、自分を許してですね、全くこう一回過去を掘り下げていった中で、逆に過去を忘れて今度は未来の方に目を向けていくっていうことをすれば、もともとやる気の塊だったわけなので、やる気っていうのは再燃していくんですね。ただこれっていうのはこう言葉で説明するのは簡単なんですけど、いざやろうと思ったらなかなかそんなに簡単なことじゃないんです。結構時間もかかります。そんなに簡単に自分の一番の最大原因、根元の根元ですよね、根本中の根本の原因を発見するっていうのはそんなに簡単なことじゃないんです。だから取り組んでみていただきたいのはいただきたいんですけど、とりあえず今日明日はどうやればやる気っていうのを再燃させられるかっていう、そのヒントみたいな、要するにこう最善の策ではないんですけど、事前の策、1番じゃないんですけど2番のやり方っていうのも一応今回はお伝えしておきたいと思います。その1番じゃないんですけど2番のやり方っていうのはですね、ものすごく小さい欲求っていうのを大事にするってことです。ものすごい小さな欲求を大事にする。大きな欲求、大きなやる気を持つためには小さなやる気っていうのを大事にしてないと出てこないんですよ。いつもいつも小さなやる気っていうのを大事にしている人っていうのは、実はいざってなった時大きなやる気も引き出すことができるんですね。だから、まあ、2番目の方法としては、もう最善の1番ではないんですけど、2番目の現実的な今日明日から何ができるかって言った時のその事前の方法としては、小さな欲求を大事にする。例えばその一番好きな食べ物がケーキだとしますよね、まあ、いちごケーキとかチョコレートケーキとか、そういったケーキって言った時にですね、そういう、あ、ケーキ食べたいなと思ったらもうケーキ食べちゃうっていう、そういうちっちゃな欲求っていうのを大事にするっていうのをすごく大事にしていくと、やる気、いざって言った時大きなやる気も出せるようになります。小さなやる気をいつも満たしているっていう人は大きなやる気も出せるようになるんですね。で日頃小さなやる気っていうのを抑圧してる、抑えてる人っていうのは大きなやる気っていうのも出てこないんですよ。だから、あ、ケーキ食べたいな、チョコレートケーキ食べたいなと思ったらもう買いに行っちゃうってことなんですね。それで食べると、もうやる、あ、ケーキ食べたいなと思ったら食べると、そういうちっちゃな欲求っていうのを大事にしていく。頭で考えるとですね、いや、せっかくわざわざ買いに行くのがめんどくさいなとか、ね、今ダイエット中だからケーキは食べないってこの前約束したばっかりだしなとかっていろいろ考えちゃうんですけど、頭で考えちゃダメです。やる気って頭で考えて出せるものじゃないので、気分とか感情の問題なので、もう食べたいと思った瞬間買いに行っちゃうんですよ。で食べる。でもうやダイエットとかそんな余計なことをこう考えるんじゃなくて、もう好きなだけ食べるっていう、あ、最近食欲が出ないな、元気が出ないなと思ったら一番好きなものを食べに行けばいいんですよ。例えばそのケーキバイキングとかあるじゃないですか。でケーキバイキングとかで時間制限があって2時間でケーキも食べられるだけ食べていいですよとかっていうのをやると、一気に元気に戻れるんですね。で頭で考えてるとやる気って出ないんですね。あ、買いに行くのがめんどくさいなとか、お金がもったいないなとか、今ダイエット中だからなとか、そういったことを考えるんじゃなくて、とにかくもうやりたいと思ったらもうそれをやって満たしちゃう。
で満たすと次のやる気っていうのが出てくるんですね。で満たさないと欲求不満で残っちゃうんですよ。だから次の日もやっぱりケーキが食べたいとかって思っちゃうんですね。もうケーキバイキングとかに行ってケーキをもうとにかくお腹いっぱい食べちゃうと、もう次の日はケーキ食べたいって思わないんですよ。また次の別の欲求が出てくるんですね。でこれは今すごく小さい欲求の話をしてるんですけど、大きなやる気とか大きいやる気欲求っていうのも全く一緒で、小さい やる気っていうのを常に満たし続ける人っていうのはどんどんこう大きいやる気とか、もっとこうレベルの高いやる気っていうのが出てくるんですね。レベルの高いやる気ってどういうことですかって言ったら、自分のやる気じゃなくて人のためになるやる気です。例えば人の役に立ちたいとか、人の笑顔が見たいとか、人を幸せにしてあげたいとか、もっと社会に貢献したいとか、そういったちょっとレベルの高い自分自身だけで完結するやる気じゃなくて、人に対してもしくは社会に対して何かしたいっていう、レベルの高いやる気っていうのも出てくるようになるんですね。でそういう大きなちょっとこう社会貢献性の高いとか人の幸せにつながるようなやる気が出ないっていう人は、実は自分自身の中で自分自身のちっちゃい欲求とかちっちゃいやる気っていうのを無視していたり抑えてたりする可能性があるんです。だから欲求とか欲とかやる気っていうのはいいことなので、もう出てきたら満たす、食べたい時は食べる、寝たい時は寝る、そういったことをこうちっちゃいやる気っていうのを一個一個こう満たしながらやっていくと、逆に大きなやる気っていうのが早く出てくるようになります。なので一番はやる気が出ないのは、その過去にやる気が出なくなる、要するに自分のセルフイメージを大きく下げたとか、劣等感を持ったとか、そういう自分はなんてダメな人間なんだって思い込まされたその出来事とか原因とか、もしくは自分に対してやたら厳しい人に育てられたとか、何らか過去に原因があるので、一番いいのはそれを発見して取り除くのが一番いいです。もうそれをやるともうずっと恒久的に持続的にずっとやる気のある状態で毎日毎日エネルギッシュに過ごすことができるようになります。ただそれは結構根本の根本、根元中の根元の原因っていうのを探し出すっていうのはそんなに短期間でできることじゃないので、じゃあいざ今日明日明後日で何ができるんですかって言ったら、本当に自分の中から湧き上がってきた小さい小さいやる気、小さい小さい欲求っていうのを大事にしながらそれを満たしていく、で欲を満たしながら徐々に大きな欲やる気っていうのをもう一回引き出していく、再燃させていくっていうことが非常に大事な考え方になります。はい、ということで今回はやる気が出ないのはなぜという、お話を、聞いていただきました、ね、今回の動画をご視聴くださり感謝いたします。ありがとうございます。白坂慎太郎でした。それではまた。